皆さんおはようございます。今日紹介するのは風船カズラです。グリーンカーテンにも利用され、風船のような実とハートの模様のついた種が可愛らしいつる性植物です。実がゆらゆら揺れる様子から一緒に飛びたい、自由な心、そして実をたくさんつけることから多忙という花言葉を持っています。お仕事の方もそうでない方も気をつけていってらっしゃい。